係長とは出世街道の入り口にあるドアのようなものだ。このドアを開けてスムーズに中に入っていけるかどうかで会社員としての人生は大きく変わる。うまくドアを開けることができれば課長、部長と出世して最終的に役員を狙うこともできる。しかし鍵が見つからずに孫ついていればそのドアを同僚が開き先に行ってしまうだろう。本書では出世街道をひた走るための係長の在り方を提示する。それを係長の心得リストとして1分間で読めるようにまとめた。このリストを毎朝通勤中にでも目を通していただく。毎朝目を通すことによりまず意識が変わる。意識が変われば行動が変わる。行動が変われば結果が変わる。なぜ本書では毎朝リストを読ませるのか。書店に行けば自己啓発書の類は山ほどある。どれも読めば参考になるもので、読んでいる最中や読み終わった直後は意識も行動も変わるだろう。しかしなかなか継続しないのだ。読み終わってから1週間もすれば本の内容は忘れて元の自分に戻ってしまう。どんなものでも成功するには継続が必要なのだ。その瞬間思いつきで行動してうまくいくなら誰だって成功する。そこで意識の変化、行動の変化を継続できる仕組みが必要だと考えられ、本書が企画された。本書の構成説明しよう。まず最初に係長の心得リストを掲載する。これは毎朝読み返すものだ。その後にリストの内容を1項目ずつ説明するパートになる。これも10分程度で読み終わる。説明パートを理解した上で毎朝リストを読むことにより意識への刷り込みが起こる。もしリストの内容を忘れてしまったり疑問が出たら説明パートを読み返していただければいい。それでは始めよう。本書を活用して出世街道を駆け上がろう。係長の心得リスト。出世人生の分かれ道。人を使えるか見られている。3年間で課長になると決める。自分でも伝説的な数字を出す。年上の部下をうまく動かす。会計知識を学ぶ。雑用をチームで受ける。定時でも帰るし長時間労働もする。自分にとっての幹部になる部下を見つける。課長レベルの服装をする。出世人生の分かれ道。ここからはリストを説明するパートだ。まず係長は出世人生の分かれ道という話を説明しよう。これを知っているのと知らないのとでは結果は全く違ったものになる。もちろん意識として毎朝刷り込んでいくことも大切だ。まず係長に選ばれる時点で何かの才能を認められている。売上を作る力か、決められたことをきちんとこなす力か、自分で考えられる応用力か、あるいは人当たりの良さか、何を見込まれたかは人それぞれ違うのだが、何かを見込まれたのは間違いない。それなりに高い評価をされているということはわかる。ただその評価は盤石なものではない。上司や経営陣から見れば様子見の息を出ない。係長というのはお試し商品のようなもので、経営幹部や課長連中が試しに使ってみている状態なのだ。では何を試しているのか。それは組織を運営できるタイプかどうかを試している。人を使ってチームを成立させられるか、管理職になれるのか、そういったことを見ている。だからここで管理職としての適性を見せれば課長、部長という道は自然と開けてくる。しかしここで管理職に向かないというレッテルを貼られると、それを取り除くのはなかなか難しい。一度係長で管理職としての実績を作ってしまえば、社内ではちゃんとできた人になれるから、その後何度か管理職として失敗してもまたチャンスが与えられるだろう。しかし1回目の管理職である係長ではそうはいかない。1回目で失敗すれば見込みがないと判断されて、次のチャンスはいつ来るかわからない。よく覚えておこう。係長は出世人生の分かれ道だ。ここで立派に仕事をできれば出世街道を歩くことができる。ここで失敗すればしばらく冷や飯だ。人を使えるか見られている。係長に選ばれた以上、個人のパフォーマンスに関してはある程度評価されていると考えられる。するとあなたが係長として会社から見られていることは何か。要するに人を使えるかどうかを見られている。会社組織の中で出世していくには人が使えないとダメだ。組織をうまく動かすこと、力を発揮させること、それができる人間が課長、部長となっていくと会社としては効率がいいし、それができない人間を出世させると非常に非効率になってしまう。そこで係長にして人が使えるかどうかを見る。今まで部下なしで自分の仕事だけに集中していれば良かった人が部下の面倒を見るのは実は簡単なことではない。いろいろと意識を変えていかなければいけない。課長、部長をよく観察してみよう。出世している人たちは人を使うのが上手い人だ。あなたもそれを要求されている。3年間で課長になると決める。年数に関しては会社の一般的な昇進状況を見て判断いただけばいいのだが、
課長になるための目標を決めることだ。3年間で係長は終わって課長になる。このように締め切りを決めることによって努力が具体化する。また意識が変わる。課長になると思って働いていれば普通の係長よりは一歩上の仕事ができる。本書のリストに書いてある項目は課長を目指す係長のためのものだから、それで意識を整えてもらえればいい。まずデッドラインを決めよう。何年の何月までに課長になると決めよう。そしてそこに向けて努力を積み上げていけばいい。万年係長にはなりたくないだろう。万年係長になってしまう人は係長でいる期限を決めていない人だ。もし社内に万年係長がいたら、課長になる締め切りを自分で決めているか聞いてみよう。それは自分で決めることじゃないからというようなことを言うはずだ。もちろん自分で決めることではないのだが、その意思がなければ周りだって動けない。自分でも伝説的な数字を出す。課長、部長、果ては役員まで出世していこうと考えると、係長時代にはチームの業績と自分個人の業績の両方ですごい数字を出しておきたい。このすごい数字というのは、あなたが40歳、50歳になっても語り継がれるような数字だ。営業部門だったら簡単で圧倒的な売り上げが欲しい。年間1位程度は当たり前で、できれば歴代1位を更新したい。役員や部長は会社の中でも数人から数十人しかいないポストだ。そういったポストに就くには歴代最高記録を更新するくらいの実績が必要なのだ。そしてその実績を作りやすいのは圧倒的に係長時代だ。係長の特徴としてまだ現場に近いということが言える。自分で営業にも行けるし、お客様も担当できる。会社によっては課長でも同じような状況かもしれないが、部長になると自分でお客様を持つという感覚よりもマネジメント寄りになる。現場に近いことが重要だというなら平社員の時が一番良かったように思うかもしれないが、そうではない。係長だと現場に近くて自分のチームも持っているのだ。だから売上につながらない仕事や手分けしてやった方が早い仕事を部下に協力してもらうことができる。これが大きい。売上を増やすことに集中できるのだ。現場に近いこと、部下に手伝ってもらえること、この2つの理由から係長は数字が作りやすいのだ。もちろん係長になってチームを運営できるか見られているから、チームとしてのいい数字も必要だ。理想はあなた個人としての数字も突出しているし、あなたを除いたチームの数字を見ても他のチームよりも優秀という状態だ。ここまでできれば課長になる日も近い。またあなたが作った伝説的な数字は社内にいる間はずっとブランドになる。あなたが部長になった時に課長たちや係長たち、一般社員から口だけだと思われなくて済む。伝説的な数字を持っていない経営幹部は常に社員たちから現場を分かってないと思われるものだ。すると出した指示がうまく浸透しない。伝説的な数字を作って社内でカリスマになろう。年上の部下をうまく動かす。あなたが若くして係長になったのなら年上の部下もいるだろう。年上の部下を使う方法はそれぞれのキャラクターによる。ただ最低でも部下にはさん付けしよう。敬語を使うか使わないかはその場の雰囲気でいい。敬語を使うのが自然なら使えばいいし、敬語を使うのが不自然なら使わなくていい。ただ無理して敬語を使わないようにすることはない。そういった無理は相手に伝わっていやらしさになる。自分を大きく見せようとするいやらしさだ。だからそこは考えないで自然体でいこう。話しやすいように話す。親戚のおじさんと話す時のように敬語を使わなくてもいい。あるいは学校の先輩と話す時のように敬語を使ってもいい。ただ必ず必要なのは感謝の気持ちだ。年下の自分の指示に従ってくれてありがとうという感謝の気持ちだ。それがあれば関係が悪くなることはほとんどない。また年上に限らず、部下に何かを頼むときに命令をするのは止めよう。必ずお願いするようにしよう。上司のお願いは部下にとって命令と変わらないから、言い方が違うだけなのだが、受ける方は随分と気分が違ってくる。この書類を整理してください。この書類の整理をお願いできますか。このように言い方が変わるだけで印象が全く変わる。しかもお願いした場合に部下は少し能動的な意識が必要になる。だから行動も能動的になる。実際には上司にお願いされたことを断る人は少ないのだが、断る選択肢も与えることにより主体性を引き出すのだ。会計知識を学ぶ。将来出世して課長、部長、経営陣となっていくつもりだったら、経営意識を持ち始めるといいだろう。具体的には財務諸表を読めるようになろう。損益計算書と貸借対照表だ。経営意識がない社員は金を稼ぐということがいまいち理解できない。
例えば売上が1億円なのに1億円稼いだという意識でいたりする。稼ぐといえばそれは残ったお金のことを言うべきだが、会計理解がないと商品の販売原価や人件費の意識すらない。せめて売上総利益と営業利益くらいは区別してほしい。課長、部長とステップアップしていくには必ず会計知識が必要になる。雑用をチームで受ける。社内に誰がやるべきかわからない仕事が生まれる場合がある。多くの場合は総務が取りまとめているが、いまいち総務の仕事でもないようなこともある。例えばあなたのチームが営業部に所属していたら、営業資料を作るのは誰がやっているだろうか。営業資料を作る専門の担当やチームがあればいいのだが、そこまで組織が確立していないこともある。その場合それぞれのチームで別々に資料を作ったりして非効率になっている可能性がある。そういった時にあなたのチームがそういった宙に浮いた仕事を請け負うようにしよう。もちろんチームの負荷は上がるが、それが本当に必要な仕事であればいずれチームメンバーの人数を増やすこともできるだろう。雑用でもいいから仕事を増やしていけば組織を大きくすることができる。自分の持っている組織を大きくできれば便利なことがいろいろとある。定時でも帰るし長時間労働もする。タイムマネジメントの話だ。長時間労働をするとブラック企業だ、社畜だという話になるかもしれないが、やはり出世する人の労働時間は長い。しかしただ単に長く働くと効率の低下が起こる。そこで一工夫したい。定時で帰る日も作るのだ。定時帰りの日を作ることによって業務の密度を上げて仕事の効率を上げる。まず12時間くらいかかる仕事量をあえて毎日詰め込む。これを工夫して8時間で終わるようにする。これが定時で帰る日だ。そのまま1週間程度で帰る。1週間定時で帰れるということは仕事を先送りしている状態ではなく効率化できているということだ。そこでまた4時間程度仕事を追加する。また12時間労働の残業生活になる。またこれを8時間に圧縮する。このように仕事を効率化しながら労働時間を減らしたり増やしたりする。これがただ単に毎日長時間残業していると12時間の仕事を12時間かけてやっているだけで成長がないのだ。12時間を8時間に絞り上げるという工夫があってこそ効率が上がるし長時間働いている意味があるというものだ。またあなたが残業したり定時で帰ったりマイペースでやっていると部下も同じようになる。必要なら残業するし必要なければ帰るという当たり前の雰囲気ができる。これなら部下も疲労が溜まりすぎない。やはり会社にはいざという時に長時間働ける人は必要だ。そして普段定時で帰っている人がいざという時に急に長時間働くこともできない。しかし常に限界まで残業している状態でもいざという時に対応する余裕がない。残業でやりきれない仕事を吸収するはずなのにすでに吸収する余地がなくなっている状態なのだ。さらにこれは少しくだらないだが、いつも定時で帰っていると残業ができない人、いざという時に頼りにならない人というレッテルを貼られてしまう。だから残業ができることを見せておく必要もあるのだ。印象の部分で言えば、あなたが係長になる前に人一倍残業していたようなタイプだったらすでに残業ができるということを立証しているので気にする必要はない。タイムマネジメントをしっかりとやって時間を操れるようになってほしい。自分にとっての幹部になる部下を見つける。せっかく部下を持つようになったのだから自分の懐刀となるような優秀な部下を見つけたい。これからあなたは課長、部長、役員と出世するだろう。出世するほど現場を任せる信頼できる部下が必要になる。自分の代わりができるような人間だ。そういった人を係長時代に見つけられるとかなりその後の出世競争には有利だ。部長や役員は大抵そういった腹心を持っているが、課長はどうだろう。持っている人が少ない。腹心を持っていない課長はそれ以上出世しない。自分の仕事を任せられないから自分が高いレベルの仕事をできないのだ。アルバイトでもいいからあなたが採用を担当できる枠があると本当は一番いい。募集広告費が多くかかって人事から嫌な顔をされるだろうが、30人も40人も面接するのだ。それで人となりを見る。採用基準は自分が役員をやった時に部長を任せられるかどうかだ。雑用を受けろという話はここにつながってくる。雑用をさばくためにアルバイトを雇えるのだ。そうすれば自分の腹心を採用できる。アルバイトで優秀な人が来るはずがないと思うかもしれないが、そんなことはない。20代前半だったらアルバイトでも優秀な人はいくらでも来る。例えば夢を追いかけていてそれを諦めて新しい目標を探しているような人はいい。
仕事が面白ければ夢のように追いかけてくれる。しかもアルバイトのいいところは、見込みがあれば社員にして自分の片腕にすればいいし、見込みがなければ当初の採用理由の業務をアルバイトとしてそのままやってもらえばいいのだ。一緒に働きながらその人を見ることができる。一回やって一回では成功しない。だから雑用を次から次へと受けよう。そうすれば採用の機会が増える。採用した人を見る機会が増えれば、あなたの面接での人を見る目が育つ。自分で採用した人と一緒に働くことほど勉強になることはない。面接で思った通りだった。面接の印象と違った。面接であれも聞いておけばよかった、こんな話もしておけばよかった、いろいろなことに働きながら気づくことができる。ぜひあなたの片腕を見つけてほしい。課長レベルの服装をする。最後の項目だ。これは少し軽めの話だがかなり重要だ。課長になるつもりがあるなら課長のような服装をしなければいけない。最近はクールビズが流行って、夏場に限らず冬場でもネクタイを締めない会社が増えている。あなたの会社はどうだろうか。観察してほしいのは役職ごとの服装だ。課長職になるとネクタイを締める割合が増えるなら、あなたもネクタイをした方がいい。きっちりとしたスーツが増えるようならそれも真似しよう。とにかく服装で課長にふさわしいと印象付ける。そういった無意識の印象は意外と人間の決定を左右する。また役員や社長の服装がビシッと決まっているようならそれを真似しよう。まず上司がかっこいいということは部下にしてみると嬉しいことだ。だらしないダサい上司よりおしゃれで仕事ができそうな上司の方が気持ちよく働けるだろう。過度にお金をかける必要はない。清潔で年齢に合ったものを着よう。後書き。さて本番はここからだ。ここまで読んでいただき理解したことを踏まえて、毎朝係長の心得リストに目を通していただく。大体の人は2週間は続く。2週間もすると飽きてきてやめたくなるのだ。何せ毎日同じ文章を読むのだからさすがに飽きてくる。しかしここで止めたら元の木阿弥、せっかく読んだ本書が無意味になってしまう。頑張って2ヶ月は続けていただきたい。2ヶ月も続ければ歯磨きのような習慣になって、むしろ読まないと気持ち悪いという状態になるだろう。その頃には自然と意識も変わっている。意識が変わっているから行動も変わる。行動が変われば結果が変わる。また係長の心得リストは自分で作り直してもいい。紙に書き写して自分で思いついた心得や他の本で得た教訓を付け加えてもいいし、本書の項目でも自分ができていることや必要のないことを削ってもいい。そうしてオリジナルの係長の心得リストを作るのも効果があるだろう。ただ大切なことは続けることだ。リストを毎朝見続けること。わざわざ行動に移そうとしなくていい。ただリストを眺めていればいい。意識が変われば自然と行動が変わる。それでは本書はここで終わりだ。読者の皆様が毎朝本書を活用することにより出世街道を駆け上がることを祈っている。読料ありがとうございました。